それでは、まあ、連日トークイベントということで、いろんなトークゲストをお呼びしてるんですけど、今日はですね、まあ、映画の本 もうたくさんお出しになってるし、まあ、比較文学とか文学の本もいっぱいお出しになってて、どの本を紹介していいのかわからないぐらい本をお出しになってるんですが、イスラエル・パレスチナについての在大臣文造形が書くてですね、イスラエルも長く滞在して5本もお出しになっています。パレスチナナウという本はパレスチナ映画について、パレスチナ映画だけじゃないですけどアラブの映画についてお書きになった本で、一冊だけ私の手元にあるやつを持ってきたんでテーブルに置いてますんで、ゲストの話を聞いてよかったら写メでもして、もう一冊ですね、これは私ごと大変なんですけど、ハイスクール1968という本も書きになってます。これはまさに私たちこの映画館を作ったのは1968年の高校の同級生が作った、私にとってはもう忘れられない時代の名著をお書きになっている四方田今彦さんです。で今日はもう私のトークというより四方田さんのですね、お話をたっぷり1時間ぐらいやりますが、たっぷり四方田さんのお話を聞いていただき、最後の10分間ぐらいで何かご質問があれば質問コーナーを設けたいと思います。それじゃあ山本さん、よろしくお願いします。どうも、山本でございます。ちょっとこの前ながら私ちょっとこれ取らせていただきますね。こういうの嫌いだから大丈夫でしょう。私はですね、この 場所ができた時にこれは初めてなんですよ。はいはい。ごめんなさい。はいはいはい。非常に嬉しく思いました。というのは、今、後藤さんが紹介してくださいましたが、都立高谷高校の、映画研究会がグループポジポジというグループを作って、それで映画を撮ってたわけですね。で、私はその映画を見ております。で、それが元になって、東京戦後秘話という映画が大島渚が撮った時に、初日に私は ATG の新宿文化に行きましたら、その後藤さんがですね、主役ですね、主役団員ですが、初めて回してらっしゃるのを見ておりました。私はその時に思ったのは、予告編がねうまく使われてないなと思ったんですよ。というのは、その前の上映の時に予告編をお作りになったのは後藤さんですか？あれは原ですか？映画の予告編っていうのは大体助監督が作ったりするもんじゃないですか。でも清松さんが見た予告編は本編とは全く違う予告編ですか？そうですね。これは原正孝が作りました。あれは僕の小学校の1年上でしてね、妹と同級生でした、原節子。でまあそれはいいんだけど、その予告編も良かったんですよ。何しろね、壁が真っ白い壁にね、一人男がで、それをペンキで真っ黒塗るっていう場面なんですよ。ローリングストーンズも言ってる、黒く塗れって言うんだってずっと塗ってるって、そういう予告編なんですよね。あ、これ予告編がすごいからね、きっと本編もすごいだろうと思って見たんですよ。初日に行ったら彼がそれを撮ってましたね。で、それから50年間ぐらい全然ああって感じで、私は世界中でね、この映画について喋ってきたんですよ。韓国とイタリアとね、それからコロンビア大学でね、この映画が上映した後でね、質問するんだけど、またこの映画は複雑な、東京戦争の映画は非常に複雑な構造なんですね。おそらくその当時の世界の最前線の魔法を使って、それでなんかね、精神分析のラカンとか使った論文とか読まされたんですよ。そんな知ってます？イギリスで。あ、そうなんですか。そうなんですよ。そのスティーブン・ヒースっていうやつがね、とにかくラカンとバルトを使ってこの映画がいかにすごいかっていう大論文を書いてるんですよ。どんどんで、そこで、お前はこれについてコメントしろって言われて困っちゃって、いや、で、まあそういうことがあって、まあその時の人たちはどうしてらっしゃるのかなと思ってたんですけど、それがこういう映画館を作りになったっていうのは、やっぱり、なんていうか、趣旨貫徹というか、ある種の、一貫するものを映像と歴史についてお持ちだということで、それは非常に素晴らしいことだと思います。で、そこで、まあ私のように、元一観客が呼ばれてこうやって喋る機会を与えてくださったと本当に感謝しております。で、今日はですね、それでもう映画のことはもうここで後藤さんのお作りになった作品については私今日は喋りません。その代わりにですね、自分がやろうとしてできなかった、挫折してしまったドキュメント映画についてお話をしたいと思います。
これはですね、2016年から2019年というか、まあ、18年の終わりまでずっと関わってたんですけれども、わずか7分間だけできて、あとはできなくなってしまったという作品で、あのジョスリン・サーブという人が作った作品です。で、その今日から今からのジョスリン・サーブについて、私 あの親しい友人であったジョスリンについてお話をしたいと思っております。で、あのまずジョスリンを見せますね。こんな感じです。これがまた怒ると怖いんですけどね。しかしまあ普通はですね、大体こういうイメージ、これ彼女一番気に入ってたんですね。彼女のなんかイメージキャラクターなんですね。よくポスターとかね、なんかいろいろ使ってましたね。で、1948年にレバノンのベイルートで生まれまして、ジョスリン・サーブっていうのは。それで、その子僕はいつもね、私はナクバの年に生まれたのよって言ってましたね。ここにいらっしゃる方は多分ナクバって言葉をご存知の方ずいぶんいらっしゃると思いますけど、これは大逆難、とんでもないひどいことという意味のアラビア語です。つまりイスラエルというのをシアニストたちが作った、勝手に作ってしまって戦争になってしまったという、でパレスチナ人は殺されるか、それとも追い出されるか、なんやかんやというふうな、それが起きた年が1948年でナクバっていうんですね。大ヤクナで、私はヤクナの年に生まれたんだよって言ってました。で、女性にサーブっていう、まあ、サーブっていうのは非常に古い家なんです。500年間ぐらいあった家 で彼女が生まれ育ったのは、ベイルートのオスマン帝国の帝督の家が、まあ、帝国が崩れた後売りに出て、そこに住んでおりまして、それが築150年ぐらいでしたっけね。とにかくなんか、歴代の帝督とか、なんかそういうのの紋章とか、それから肖像画のある大広間で、なんかサルトルとかサガンとか高校中学高校時代の時に寝そべって読んでましたなんて言ってましたけど、それで、まあ、その サーブっていううちなんですけど、サーブっていうこと自体がそのアラビア語で、苦しみとかね、難しい困難とかそういう意味なんですね。でもジョスリーヌはですね、私の名前すごいでしょって言って、ジョイスとセリーヌを合わせたらジョスリーヌなのよなんてめちゃくちゃこと言ってましたね。あ、すごいでしょ、ジョイスとセリーヌで苦しみって言ったらものすごい名前ですよね。本人はまあケラケラしてましたけどね。あの、でなんで知り合ったかというと、あの2016年にね、あの私パリの第7大学というところでゴロゴロしておりまして、で、あの日本の植民地主義における文化政策とかいうシンポジウムがあるんで、それで私、あの公民化政策時代の志願兵とか軍用列車とかそういう朝鮮映画について発表いたしまして、でその後しばらくゴロゴロとしてたんですね。でその時に、まあ、あっちの映画上映会で、何しろフランス人ってのはもう日本映画オタクものすごいですから、今小津とか黒沢とかたけしなんて言ってたらダメなんで、もう誰も見てないような映画でないともう満足しないというので、新東宝40分立てっていうのが映画館でやったんですね。でその時にですね、第1回目がオープニングは明治天皇と日露大戦争ですよ。で超満員でした。でそれはみんな見たことあるとか、スーパージャイアンツもやってるんですね、宇津井健の。あれ1959年にパリで公開されてるんですよ、3本で、まあ、そういうことも含めてですね、私になんか喋れって言うんですよ。で私にはですね、軍神山本五十六と連合艦隊っていう映画と戦艦大和っていうの、この2本について、前説と後の質疑応答を答えてくれないかっていうんですよね。で これは困ったなと思ったんだけど、確かに子供の頃に戦艦大和は見たことあるんですけど、もう一度見ないとダメだったら、いや DVD もあるから優秀してくれって言うんで、それでとにかく軍神山本五十六と連合艦隊上映しまして、山本五十六もやって、それから戦艦大和もやって、で最後に、まあ、お客さんが残ってくださるんですけど、大体そのお客さんが、まあ、3時間の上映の後で残ってくださるから、よっぽどなんか熱心な人なんですけど、それが、まあ、5人ぐらいは分かるです。どんなことがあっても日本映画の見たことない人は見に行くっていうね、映画オタクね、日本映画オタク。それからもうパリに来て40年ぐらい経って、もう日本語忘れちゃったっていうおばあちゃんとか、それから全然関係ないけれどもね、女性が2人いてね、それが質問するんですよ。1人はね、なんかインド人っぽいんですよね。でもう一人が国籍が分かんないんだけどね、それがね、手を挙げてね、この戦艦大和って映画はすごい面白かったんだけれども、
そのいろんなそのニュースリールからの引用があるけど、このニュースリールは日本がその当時取ったものなのか、アメリカが戦後に取ったものを借りてきたのか、どっちなんだ、どうやって映画を作ったのかって聞くんですよね。でこれってクロードの質問ですよね。これ映画を撮ってる人間の質問ですよね。でこっちもパッと思ったけどね、いや多分ね、もう戦艦ヤマトの頃のさ、なんてフィルムっていうのは、生フィルムっていうのは軍需品ですからね、使えませんからね、だからこれはアメリカから借りてきたんじゃないかという、もう一つは、実は日本には天才的な特撮映画の監督がいて、それは円谷っていうんです。円谷がこのプールとかお風呂にですね、プラモデルを浮かして撮ったんだっていうのと、この2つだって言ったんですね。そしたら風雲とかなんか言うんで、それでその自分が終わった後でちょっとその人と話そうと思ったらもういなくなっちゃったんですよね。というのがあって、翌日かなんかに私のところに親しい友人のニコルっていうのが電話かけてきまして、そのニコルっていうのは500ページのゴダール百科事典作った女ですけどね、今シネマティック のなんていうかプログラマーとパリ大学の第一で教えてるんですけど、そのニコルがなんかジョセリンに会ったんだってって言うから、え、何って言ったら、いや、ジョセリンさんがなんか興奮してて、山本にそれを偉いとかなんか言ってたよって言うから、はぁって言って、ね、じゃあって言って、でジョセリン・サーブって名前はね、どっかでね、聞き覚えがあるなと思ったんです。でこれはね、2007年だったと思います。アラブ映画祭をね、国際交流機関がやるときに、第1回やるときにね、エジプトの映画で、とにかくものすごくこれ優れた映画っていうのを出そうと、オープニングで出そうって話をしてた。でそれがジョセリン・サーブのドゥニアって映画なんですね。ところがその直前にね、エジプト大使館から、これはね、エジプトを代表していないアラブを侮辱してる映画だって呼ばれが入って上映できなくなったんです。なぜか、それはまあ、エジプトの有名なベリーダンスをお母さんに持った女子大生が、ベリーダンスが嫌いよって言ってるうちに、だんだんスーフィズムの勉強をしているうちに、神秘主義からやっぱりすぐお母さんの後を継いでベリーダンスを勉強するっていう話なんですけれども、そこにその、そこの同じアパレスについているちっちゃな女の子が少女割礼というので命を落としてしまうという場面が、ちょっと出てたんです。でそのことはエジプトでは触れてはいけないことなんです。ということでエジプト大使館から横やりつきまして、上映できなかった。ただその時のそのジョセリン・サーブのデュニアっていう映画があるぞってことは強烈に印象に残ってたんで、ひょっとしてと思って、それでまあそのニコルにジョセリンと会わせてほしい、ちゃんと話したりしたいからって、そしたらってんで、でまあ食事をしたわけですよね。でその時にそのジュニアのあれはって言ったら、ああっつってね、そうな、私は日本で出てデビューしそうになっちゃったのよなんて話になって、でも私 NHK でね、80年に女が見た褒めに革命って映画を特番でやってね、ものすごいお金もらっちゃってさ、それでなんか京都まで行って、なんか芸者でどんちゃらさぎ NHK の人お金出してくれて、芸者かわいいねとかなんかそういう話、片言の日本語言ったりして、でそういう話になって、それでとにかくそのドゥニアって映画は自分はスーフィズム、神秘主義と武闘の話を撮ったつもりなのに、フランスに、で彼女がそれでまあエジプトで逮捕されて拘留されて、それで国外追放になって、だからそれでフランスに帰ってみると、フランスでフェミニズム女性監督たちがわーっと「ジョセリンの偉い!」って言って、これはその少女活躍描いたなとかなーってんで持ち上げちゃって、でも私はそうじゃなくて、スーフィズムとイスラムにおけるその神秘主義と武闘の映画を撮ったんで、少女活躍のことは2分間だけそれを誰かが話してるってに過ぎないのよって言うんだけど、とにかくって言うんで。でエジプトはお出入り差し止め、それから今度は西サハラ解放戦線に半年間住んで、サハラ砂漠でラクダの肉ばっかり食べて、それでドキュメンタリー映画を撮って、でそれがあったからモロッコも国外追放ってんで、もうあちこち満身創痍でして、でそのジョスリーヌと話をしまして、それでまあ彼女がまあベイルートで生まれ育って、そしてベイルートの大学を出てすぐにパリに行って、パリのテレビ局に就職して、でまあアラビアとフランス語がペラペラだっていうんで、こうなんていうんですかね、ドッカン爆弾娘ジョスリーヌアラブの世界へ行くなんていうテレビ番組のレギュラーなんかやってるんですね。でこう今日はっつってね、トリプルに来ましたっつってね、はい、カダフィ大佐ですどうぞっつったら、おーカダフィだっつって、ね、でそういうのであちこちをね、なんか1ヶ月に1度ぐらいなんかアラブの偉い人のところに行ってっていう、今日はアラファト議長です、議長どうでしょうかっつって、わーっつって、そういうのをやってたんですね。でそれやってるうちにですね、やっぱり自分でも映画撮らなきゃと思うよなって言って、テレビ局やめて、それでその、まあ、ベイルートとパリを往復しながら、で途中でまあカイロに住んだりしながら劇映画を
3本撮って、それからもうドキュメンタリーを50本ぐらい撮ってますね。で、その前にね、80年かな、1980年に、ドイツのブルキナ大砲を撮ったシュレンドルフ監督が、ベイルートに撮影に来たんですね。で、その時にクルーの中に入れてもらって助監督やったんです。それで劇映画の撮り方を学んだって言ってましたね。でもとにかくそのクルーの中でアラビア語できるのは彼女しかいないんで、でまあとにかく劇映画の撮り方っていうのはいろいろ勉強したってことで言ってましたね。ただしその映画シュレンドルフの映画は偏見に満ちてるって言って、デュアドンではずっと上映禁止で今でも上映されてませんが、でまあそれは別として、そのジョスリーヌと話をしたら、まあその時は私はですね、カルチェラタのセーヌ川の川岸のアパートに住んでおりまして、それでですね、その歩いてジョスリーヌの家がですね、5分間ぐらいなんで、それでなんか遊びに来てよなんて言うから遊びに行くんですよね。それでね、昔とにかくね、豆腐スープっていうのを NHK の人が食べたことがあるんで、あれはすごく美味しいから豆腐スープって作ってくれって言うんですよ。で、なんだって言ったら湯豆腐のことなんですよね。ところがね、レバノン人ってのはまあフランスみたいなもんでして、スープだと思ってるんですよ。それでね、作ってやったんですよ。ベトナム人街に行ったら豆腐売ってますからね。で、昆布とかあるから。で、そういうところで豆腐スープっていうのを適当に作ってやったら、彼女はですね、その昆布のなんていうんですかね、汁というか、要するに、漬け汁ではなくて、ぷかぷか浮いてる中じゃなくて、本体じゃなくてスープなんだろうね、やっぱり。あれを飲むんですよね。で、これは飲まなくていいのって言ったら、いや、これが美味しいんだって。スープだろって言ったら、いや、そうじゃなくて、これは日本では捨てるんだと。これ、中の豆腐だけだって言ったら信じられないって言って。でも、とにかく、まあ、作ってやるとご機嫌でしてね。それで、まあ、とにかく、なんか、大パーティーを開くからって言うんでね。をやると、それで豆腐スープ作ってくれって言うんですよ。作りましたよ。これ女性のうちね。でもまあ面白いやつが来るんだよね。アルジェリア映画祭の実行委員のやつとかね、アルジェリア映画祭のキュレーターやりながら中原拓磨ついて論文書いてるやつとかね、それから深作近地についてフランス語で書いてるやつとか、それからあと今ドキュメンタリストの監督が多いんだけど、まあいろいろっていうかね、でそういうのが来て、でまああれね、なんか知らない、2つ作ったね、豆腐スープをね、こうやって、ね、こいつらやったらみんなね、スープを飲もうとするんで、これはいいって言ったけど、もうしょうがないから飲ましときましたけどね。で、それでですね、まあしょっちゅういろいろ遊びに行ってたわけですよ。で、とにかく日本のアニメが大好きなんですよ。で、とにかく自分はね、感動したのは蛍の墓っていうね。で、あれはね、もう本当にベイルートでもみんな泣いたし、パレスチナの人はもう一生懸命あれ見てる。で、僕も確かにね、ジェニンっていう虐殺のあった町に行ったら、そこの中学校の先生からもう全員に蛍の墓見せて作文書かせたってね、聞かされたことありました。我々日本もね、こんなにひどい目にあったのにね、あんな立派な国になったんだ、我々パレスチナは頑張ろうっつって蛍の墓見せたって言ってましたね。それで、まあ、とにかくホテルの墓と話したら、じゃあとにかくこの世界の片隅でっていうのは労働省なのか行こうって言ってね、行くわけですよ。でもとにかくなんか泣いてましたね、ジョスレイナーも途中から。でまあとにかく日本のアニメはその少女の情熱っていうのを一番表彰できる芸術ジャンルだってはっきり言ってましたね。で、日本のアニメと自分のドキュメンタリーのキャリアを組んで何か作りたいって言って、でそういうことを言ってました。でまあなんかね、イスタンブール行ったりマレーシア行ったりね、なんかあちこち出るんですよ。映画祭の実行委員になったりして、それでですね、山形映画祭に行きあるかって言ったら行きたいって言うから、それで、とにかくアテネフランスでジョスリーヌの映画を1本上映したら、その時のことがなんかね、評判が良かったのかなんかしなんか、山形映画祭の方から審査員になってくれって言ったんで、やったねっつってこっちでね、それでと思ってジョスリーヌの特集も組んでくれるって言うからね。でまあ、二度と見れないベイルートとかね、ベイルートの手紙とか、ベイルート三部作とか、いろんなものを やることになったんだけど、それがそのちょい前に彼女がですね、骨髄のがんが発見されましてですね、それで行けなくなっちゃったんですよ。もう体が弱っちゃって、それでね、結局スカイプで、まあ、彼女やって、まあ、特集はやったんですけどね、それ2回前に山形なんですけど、でまあとにかくその
全然活動できなくなっちゃって、でしかも腎臓の機能がね全然ダメになっちゃったから、1週間に3回はね、あの朝に3時間透析をやらなきゃいけないっていう。それでですね、どうしようっていう話になって、いや実はね、私はもう遺作、これ今度撮る映画最後の作品だと思うけど、最後の作品というのはね、最後の作品っていうのは母と娘の和解っていうテーマで撮りたいなと。でなぜかっていうと、私はとにかく今90歳の母親ともう25年間口聞いたことないんだと。でもベイルートに行ってもうちにも寄らないしね、でもうとにかく弟はウーハに入っちゃうしね、もう政治的にも何やかんやだしね、パパの財産を全然分けてくれなかったのは母親のせいだとか、もうなんかもうめちゃくちゃ言うんですよ。だけどねって言ってね、この間久しぶりにベイルートに行ったら、母親がもうなんかアルツハイマーがなってて、体もなんかこんなに小さくなっちゃってね、それでなんか昔のこと全然覚えてなくてね、で、あ、こんな小柄なもう痩せ細った女性に対して自分はもうずっと子供の時から憎しみを抱いてきたのかと思って、それでもうそれを和解しなきゃいけないと、母親と。でだから母と娘の和解ってテーマで何か撮りたいんだって。でそれでうんうんうんっつって、でそれは自分の遺作になるだろうって言うんで、でまあこれはまあ彼女のアパートメントの、まあ、作業机なんですけどね、それでね実はねっていうんで、ちょっと相談があるんだけどっつって、で日本赤軍なんだと。で、お前はその日本赤軍のメンバー知ってるかって言うから、うん、もう知ってるやつもいるよって言って、足立知ってるかって言って、いや足立知ってるよ、よく新宿にいるじゃないって言って、あ、そういう人なのかって言ってというのは、女性の部屋にね、ポスターが貼ってあるんですよ。それね、半分が顔がゴダールで、半分顔は足立なんですよ。で、足立の言葉とゴダールの言葉が並んでるっていう、そういうフランス語のポスターなんかあるんですよ。でもうあのね、パリでね、足立神様ですよ。へえと思って、僕はそれコピーして足立さんに私塾であげましたけどね、ブラでね、俺も偉くなったななんて言ってましたよ。ゴダール神様は足立神様なんですよね。で、そういうわけで僕もですね、足立に会ったことあるのかと思って、で、若松知ってるかって、ええー、っつって、こっちは日本連合赤軍って映画の制作委員会だぞって言ったら、なんか尊敬されちゃいましたよね。それで、まあ、とにかく重信房子っていうのがいる、房子重信、つまり日本赤軍の最高幹部ですね。で、懲役20年宣告されて、来年の夏ぐらいに20年のお勤めが出て、釈放、釈放に出てくる人なんですけど、で、まあ、その人と娘のこと、娘のメイちゃんっていうのがいて、2000年代は確かテレビのニュースキャスターの中で、ですごい美人なもんだから、ほら、なんていうか、宮沢りえじゃなくて、ほら、愛の子ってのは美人でしょ、愛の子って言っちゃいけないのかな、なんていうかな、なんかハーフとか。で、それで すごいこう、まあ、最初で。で、それなんだけど、結局、まあ、その日本のテレビの、日本の社会自体が居づらいってね、まあ、ベルト書いちゃって。で、今はまあ、アラブ圏のジャーナリストとしていろいろ活躍してる人なんだけど、でもとにかくその、メイとフサコの映画を撮るっていうのはどうだろうっていうのは僕が話をしたら、それちょっと、やりたいって言って。というのは、ジョスルが言うわけですよ。私と日本赤軍は縁があってね。で、私がそのドッカン爆弾娘シリーズでね、ずっとカダフィ大佐に会って、カダフィ大佐となんか撮影が終わって、それで今からトリポリの空港に行くっていう、朝の5時にね、トリポリ空港に行った瞬間にミネマイの飛行機がボカーンって爆発したのよね。つまりそれは日本赤軍が革命的ハイジャックを成し遂げた後で、その飛行機を爆発するって、その場に私は居合わせたのよね。でそれもなんかその空港に行ったら今限界状況でもうすぐ爆破されますからって言うんで、慌ててもうとにかく8ミリじゃなくて、その時ビデオカメラずっと撮影して、パリに電話して、で今からこれずっと撮影してるからね、使ってねって言ったら、もちろん使う使うって言って、でやったのよね。だからね、それがすごい特ダネになっちゃってねっていうのがあったから、私日本赤軍と縁があるのよねって言って、で絶対その日本赤軍のその女ボスとそのお嬢ちゃんっていうのを撮りたいって言って、それでじゃあってね、とにかくあとここにいつまでいるっていうか、いやあと2ヶ月くらい、じゃあとにかくそのあともしょっちゅう来てくれって言うんで、いつもここに泊まっていいよって言うからって言うんで、それで2016年から17年18年とね、まあ私もなんかブルキナファソ経由とかマダガスカ経由とか何か知らないけど、しょっちゅうパリに行ってまして、
でも行くとまずストーフスープ作れって言うから、なんかカッパ巻きとか、変な言葉知ってるんですよ、カッパ巻きとか、カッペ巻きとか。それでまあそういうのを作ったりして、それまた大パーティーやったりして、それでまあいろいろやってたわけです。で、この右側にあるのが、よもとが貸してもらってる作業机でして、で、この奥の方にあるのがジョスリンの作業机でありまして、で、そこでですね、まあいろんなことをやってたわけですね。で、まずこっちは行くときには、まあ日本のアニメ関係の資料をガサッと持っていくってこと。それからそのなんかメールが来るわけで、パンタっていうロックンロールがいるだろうって、パンタのと重信房子で CD があるんだけど、それを持ってきてくれとかね、で今度はパンタに連絡してくれとかね、それからとにかく、まあ、いろんな話をしてて、で、まあ、こっちは資料提供というか、まあ、日本語で書いたものをみんな訳すとかね、それから日本人とのコーディネーションとか、そういうことはみんなやってました。それでまあ、それ重信房子って人は短歌を書いてますから、それを翻訳して女性に見せるとかね、これ使えるとか使えないとか、でまあそういうことをずっとやっておりまして、そうですね、じゃあもうちょっと、あ、これは写真集に左右してるんですね、ちょっと前の写真ですね、なんか普段着のジョスリーだってこれですね、これはもうちょっとね、がんが発症してからがちょっとやつれてますけどね、昔はドッカン爆弾娘の頃がないかな、あ、これはこれなんかテヘランで、これはどこで撮ったか、あ、違う違う、これはね1982年にね、PLO がいよいよイスラエル軍の侵入で耐えられなくなってベイルートを追い出されるっていう時の、PLO の車ですね、それを撮影しているところです。で、まあ、アラマタキ町を最後までずっと船に乗りながら撮影してましたね、彼女は。ただいつイスラエルの砲撃があるかもしれないからっていうんで、いつもなんか靴の長いブーツの下にコルトを隠しながら撮ってたって言ってましたね。で、そういうわけでですね、あのちゃんはこれじゃあ、いつもやりましょう。で、それでですね、まあ重信メイの方にベイルートに私がメールを打ちましたら、もうえってで、それでまあベイルートで2人が会えるようにセッティングをしまして、今度はですね、拝島の刑務所病院に入所中の重信房子に、手紙を出しまして、そしたら、まあ、支援会の人の人を介してですけども、直接連絡は禁止されているので、で、まあ、とにかくそのうちの名誉その女性の先生とかの弟子入りさせてやってくださいと、あれは文章は書けるけど映像の方はできないから、ちょうどそういうね、ドキュメンタリストの勉強になるんだったら、で、それでジョスリンの方はちょっととにかくその刑務所に、東京の刑務所の中の撮影許可を取ってくれとか言うから、いや日本はそれできないんだって言ったら、中国でさえできるのに、自分は最後の刑務所まで撮影したのに日本ってなんでできないんだって、日本はとにかく あれなんだっつって、もうアムネスティの刑務所の発表とかなんか読ませると、なるほどねっつって、もう日本は女性差別と刑務所差別はすごいだななんて言ってましたけど、でそれでまあとにかくこういう話を作ろうって、ね、シノプシス書くわけです。つまり1971年、重信房子がベイルートに行くと。で、彼女最初は日本大使館で働いてたんですよね。日本大使館は今一生懸命隠してますけど、記録に残ってます。それでそこに足立と若松がやってきて、まあ、映画を撮る。で、それからずっと後になって、2002年に重信房子は大阪で逮捕されるわけですね。で、その大阪で逮捕された時に若松浩二は、じゃあ、めいちゃんはどうなるんだってことになって、メイちゃんを助けなきゃいけないって言ってベイルートに行くわけです、弁護士の人と一緒に。で、その時からっていうか71年かなんかに足立若松がベイルートに行くってところから始まって、2002年に逮捕された。その辺はニュースリールがあるからね、使えるだろうと。でもそのメイちゃんと会ってとかその辺のとこもあれしたいんだけど、1972年の段階 のところをどうやって再現すればいいだろうって話になって、それで、それはもうだって若松さん死んじゃったしね。で、足立さんはさ、足立はだって
国外出れないからね、あれ外務省が絶対パスポート出さないと言ってるから。わーって言ったら、ジョスレンがそこはねすごいんだよね、アニメにするって言い出したんですね。だから若松さんあだに写真をいっぱい送ってくれって言うんで、いっぱい送るわけですよ。そしたらなんかパッパッパッと絵を描いて、こんな感じかって言ってね、チャールズ・ブロンソンみたいな顔を描くんですよ。でこれはいいなと思って、というのは若松コーチって機嫌いい時に俺はマンダムに似てるだろうとか言ってましたからね。で天才バクボンにも似てるんですよ。あバクボンの親父ね。で天才バクボンと親父とブロンソンも似てるんですよ。でブロンソンというのは典型的なリトアニア人の顔なんですね。あれリトアニア人移民で。でまあとにかくそれで今度はじゃあとにかくその若松コーチの娘に連絡してくれって言うんで、で私はですね、実はこうジョスリーの代理の者でございます山田と申しますがと。で実はこういうアニメにしたいんで、あなたのお父様をキャラクターでこういう感じにしたいんですけどどうでしょうかということを、すぐ返事で、いや父も喜んでますからきっとぜひやってくださいっつって、で今度は別ですね、止められるか俺たちよっていう映画がありますが、あれの1カットをやっぱり使わせてほしいって言って、でこれもまた若松プロに、若松プロも OK なんですね。でそれで今度はですね、じゃあ赤塚不二夫関係でアニメーションをやってる人と連絡を取りたいって言うんで、でそれをやろうとしてるうちに、まあ、時間切れになっちゃったって感じなんですけど、でとにかくその1972年のところはみんなアニメにすると、それからその後は実写でその重信メイのインタビューにして、メイがお父さんお母さんをどう思ってるかとか、それから重信房子が獄中でずっと書いていたメイ宛ての絵日記みたいなのがあるんですね。でそれも使えるんじゃないかって、でそれ日記が一冊分だけあるんですけど、私はみんな翻訳しましてですね、でジャスミンを重厚にっていう短歌集があるんですよ、それを翻訳しまして女性に見せて、いやこれとこれが使えるとか、でまあそういうことをですねやってですね進めてたんですね、2016年17年18年とね。それでまあメイちゃんとジョスリンも会って意気投合して、でそれがどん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 病気が進行していきましてですね、で何しろこっちはジョスリンのうちに居候させてもらってるもんですから、ちょっと朝の大体6時半ぐらいにジョスリンが起きてきてですね、でなんか気配がするんですね。それで下で車が待ってて、それでその後すぐに病院に行くんですね、自動的にその車で。それで3時間ぐらい透析して、でそれから12時に帰ってきて腹減ったなって言って、で私新しい血を入れてもらったのよなって言ってね、でそういうの週に3回ぐらいやってましたね。でもとにかくもうそれでもなんとか日本に行って映画を撮りたいとかベイルートにも行きたいってそういうことを言ってました。で日本に行ってどうするのって言ったら、週に3日間透析して、だから日本のしかるべき病院にデータをみんな送って日本で透析を治療を受けながら映画撮れるはずだって言って、それでこっちも東京吉大とかいろいろコンタクトを取ったりとかいろいろしまして、それでやってたんですけど結局できなくて、ところがですね、彼女はですねもうダメだって言われてるのにベイルートに行っちゃったんですよ、透析で。ベイルートのに行ってですね、あれだって毎日2日に一度透析しなきゃ死んじゃうんですよ。だけどフラフラなんだけどもう絶対にとにかく取るって言って、ベイルートの病院にも連絡しながらそのメイちゃんを取ったんですね。7分間だけわずか1日で、それでそのベイルートで昔自分が教えた大学の後輩の、若い人たちに支えられながらベイルートの地中海を見るキャフェがあるんですけどね、そこでメイが独白モノローグをするっていうその場面だけ 7分間撮ったんですね。でこの後でちょっとそのところも見ていただきたいと思うんですけど、でもまあそれはもうちょっと後にして、もうわずか7分なんですけどね、それによって帰ってきてもくたくたなじ死んじゃったんですけどね、でもまあその前にもう少し時間があるので、その受精についてもうちょっといろいろお話を、どんなことをやったのかというのをしておきたいんですね、お話をしておきたいと思います。この左側がジョスリーですね。これは彼女の住んでたサンジェルバン、ブルバルサンジェルバンの、なんか八百屋さんですね。で隣にいるのがマチルドといって助手というか、まあ家来というか教え子というか、でこのマチルドがですね、この時まだ27なんですけどね、25歳でジョスリーヌ論を一冊本を出してるんですよね。もう天才少女なんですけどね。
で、マルセイユに住んでるんですけどね。で、それまた読めとかね、お前翻訳しろとか言うんだけど、日本で上映もやってないから、翻訳したって無理だよって言うんだけど、それがまたね、ブランショーとかデリドとか、やっぱり難しいのいっぱい、ね、やりながらジョセリン偉いって書いてるんでね、困っちゃうんですけどね。で、まあ、とにかく、このマチルドがいまして、これがまた死んだ後も、ジョセリンサーブスアソシエーションっていうのを作りましてですね、で、まあ、お前も入れというか、私もその日本代表なんですけど、でそれでまあ世界中でジョスリンの映画祭とかですね、この間台湾でリトルスペクティブやったんですけども、そういうのをやったらそれを報告するとかね、なんかそこに人を派遣するとかなんかやってて、だから今日これもですね、私はなんかこうやってとか写真撮ってくださいよ、私本部にちゃんと業績を作んなきゃいけないんで、なんかね、で それでですね、そういうんですけれども、そうそうそう、ジョスリンはそれでですね、まあなんというか、まあ、シャビーというか、まあ、もうすごいボロいアパートに住んでるわけですよ、パリでね。それで、まあ、もう映画を撮るって言ったってもうお金も全然ないんだけど、とにかく、まあ、何やかんやで助成金を得てあれするんでて、ジャパンファンデーションはどうかって言うんだけど、これは無理だって僕は言ったんですよ。日本赤軍の映画、ジャパンファンデーションを必ずするわけないだろうって言って、じゃあっていろんなとこ当たってみるって言ってね。で当たってはダメ、当たってはダメです。そのために我々でシノプシスとかなんか申請書書き直すとか、そんなことばっかりやってましたね。それで、でもね、5つぐらい大体やって落ちた時も、いやさあゲームの始まりだって大体10個目ぐらいで決まるのよねなんて言って平然としてるんですよね。で彼女が今までどんな映画を撮ったかってことを簡単にお話しましょう。で例えばですね、こういうのがあるわけです。サハラ砂漠は売り物ではないっていう、サハラ・ノット・フォー・セールっていう映画があります。でこれはですね、モロッコの南側にある西サハラっていうのがあるんですけども、その国がですね、国じゃないんですよ、元スペイン領で、スペインが投げてから勝手にモロッコの国王が占拠して満州国みたいな国を作っちゃったんです。でそれに対してですね、住民たちが決起して西サハラ解放戦線ポルサリオっていうのを作ってるんです。でそれは実質今はほとんど壊滅状態なんですけど、1970年代に彼女はですね、ジョスリーナそこに半年間に来ましてですね、サハラ砂漠に半年間、そのポルサリオの人たちと行動を共にしましてですね、撮るんですよね。でも毎日ラクダの肉ばっかりだったって言ってましたけど、でもなんか砂、水もね、みんなね、砂混じりで来ましたね。でそういうことがあったもんですから、その後モロッコで国際女性映画会議みたいな時に彼女だけ連行されて国営追放になっちゃったりとかね、まあいろんなことやってたんですけどね。で、まあ、これずっと長いんで、今では貴重な映画だと思いますね。で他にどんな映画があるかといいますとですね、ベイルート三部作というのがありまして、これは山形映画祭でもやったんですけども、1980年から82年にかけて、二度と見れないベイルート、それから、ベイルート我が愛かベイルートへの手紙というこの三部作を書いております、撮っております。でこれはですね、その500年続いたサーブ系の家がですね、空爆によって燃え尽きてしまったわけです。でその2日後に立ち入り禁止のまだくすぶってるってところの家の残骸の中に入ってですね、撮影を16ミリカメラで、自分がこう穴をしながら、これが弟の部屋だったところですとかね、まだ階段のこれが残ってて2階に上がりましょうって言って、2階も床なんか何もないんですよ、煙が立ってるんだけど、ここが私の部屋でしたとかね、焼け跡の残骸をずっと撮るっていう、でそういうことを やってましたね。それからその次の映画はパリに戻って、それからパリからもう一度ベイルートに戻ってくるんだけども、2年前のそのことについては誰も話そうとしないとかね、あの時があってからはねとか、そういう言い方しかしないとか、なんかそういうふうにみんなが失ってるとかで、自分パリに戻ってる自分と、それからまあベイルートの昔の大学の同級生にすごい距離ができちゃったとか、なんかそういうことをずっと書いてる、でそういう喋ってるって、そういう映画です。でこのベイルート三部作の冒頭に彼女は、ね、次のこの言葉を書いてるんです。
これが冒頭にある言葉です、私も君と同じく全力を持って忘却に抗った。君と同じように忘れた。君と同じように癒しがたい記憶、影と石の記憶を望んだ。自分を犠牲にし全力を尽くして戦った。毎日だ。なぜ思い出すのか。その理由をいつか思い出せなくなるのではないかという恐怖がある。私はその恐怖に打ち勝つために戦った。君と同じように私も忘れた。思い出すことが必要だと。その訳を私に尋ねてほしい。もう一度聞いてほしい。思い出が再び開始されるために。この言葉が、その見たと見れないベイルートっていうの先の冒頭にフランス語でかけられております。でひょっとして皆さんの中にこの言葉はどっかで聞いたことがあるぞっていう人いらっしゃるかもしれません。この言葉はジョスリンの言葉はありません。これはマルグリート・デュレスの言葉です。マルグリート・デュレスはあの広島ミノ・モナムール、広島我が愛、日本ではなんか24時間の成就ってよくわかんないです、名前になっちゃったんですが、その広島我が愛という映画に出てくる言葉です。そしてジョスリンはベイルートでそれを見てものすごく感銘したんですね。でその映画のこの文章を書き取って映画 でそれをなんとか自分の映画に使いたいっていうのを使ったんです。でも私が言いたいことはもうこれに尽きてるんだと。自分がなぜカメラを回すか、自分の燃え尽きた自分 の家をなぜあれするかって、とにかくその忘却に対する戦いなのであるっていうことなんだ。でそういうことを言っております。でその次に今度この言葉は、この女性の言葉です。これはベイルートからの手紙という、ベイルートに戻ってきた私がパリの友人に向かって手紙を書くっていう出てくる言葉です。不幸が見せ物となった時、すでに喫気芸が生じている。人は苦しみの国を旅行する観光客と化してしまうのだ。同情によって苦痛の大きさを推し量ることはできない。爆撃された建物の残骸の前に名付けようもない距離が生じる。それは何かを見てしまったがゆえに、心を動かされたものと、もはやあるものを見れなくなってしまったがゆえに涙するものとを分け隔ててしまう。映像の空間には2つの次元しかない。それを掘り出すには映像を思いっきり叩かなければならない。アラブ風に言うならば、そんな映像が元よりなかったかのように振る舞わなければならない、いけない。人が映像を忘れることを選べるように、それを完璧に破壊してテロを仕掛けなければいけない。おそらくそれは私が頻繁に目にしてきた映像で、それは繰り返しあちこちで目にしてきた映像に似ている。私とは映像が見つめるものであり、映像が認知するところのものなのだ。で、だいたいドキュメンタリーのナレーションがこんな形でね、すごいハードな言葉でバンバン続いていきますね。続いていきます。そういう意味ではね、もう3本見ると本当にクタクタになるんですけどもね、もう絶対これだけはやっておきたいっていう、それから見るってこと、ドキュメンタリーを見るってことはどういうことなのか、で、あちら側からもこちらが見られてるんだぞみたいなことを彼女はすごくね、意識します。で、自分がベイルートにずっと住んでたじゃなくて、ベイルートからパリに行って、パリからベイルートに戻った時に、どのぐらいベイルートの昔の小学校の同級生とか親戚のおじさんだから距離ができてしまったかとかね、自分がカメラを見た時にどんなふうに、もういいじゃないのって忘れたいんだからって言われたとか、そういう微妙なズレのことをテーマにしています、第三作。で、そういうことはすごく 彼女はそのドキュメンタリーというか、撮影主体と、それから撮影対象が撮影主体を逆に構成するというふうな、まあ、ここから言い出すとまあ精神分析になってしまいますが、そういう撮影行為におけるモラルというか、まあ、エチカですね、倫理のことについてはずっと後半のテーマにしておりました。で、この文章ですね、これをお読みになりたい方は、岩波書店から私の映像の領分という本の中でですね、40枚ぐらいの女性の理論を書いておりますので、その中でちゃんと引用してありますので、それをお読みください。で、まあ、それは宣伝はいいんですけど、で、それでですね、もうそろそろ見ていただきたいんですけど、本編を見ていただきたいんですが、その前にもうちょっと言いますとですね、とにかくジョスリンはその1918年の最後にですね、冬、秋ですね、もう天気の悪い時ですが、病を押してですね、もうベイルートに行って、メイに再会して、それで7分間撮るんですね。で、それが、まあ、西ベイルートのキャフェ
で撮るんですね。でそのキャフェがどんな場所かっていうのは、大体こんな場所です。そこから地中海を見るとこんな感じっていう、こういうところなんですが、でそこでその後私はですね、女性が死んだ後でメイちゃんとですね、同じキャフェで会うんです。で隣にいるのはですね、アメリカンユニバーシティでパレスチナ研究家のグレッグ君です。パレスチナ映画についての本もある、あの私の友人ですが、まあ、ここの場所で実はこれから見ていただく映画をジョスリンは撮ったんですね。で、まあ、ジョスリンで、まあ、メイとはですね、あのジョスリンについては何もかも記録を残しておきたいって、いろいろどんなことをインタビューされたかとか、どんな考察をしゃべったかとか、そういうことをずっとこう話して、でそれを今あの私も、文章にしているところです。でそういうあのジョスリンですが、どうしても死ぬ前にやりたいことがもう一つあるんだと。でそれは自分がベイルートで40年間撮りためた、映像をですね、本にしたい、写真集にしたいんだと。であのただそれにはですね、3万ユーロ必要なんです。つまり大体まあ400万円必要なんだけど、あのどうしてもとにかくあの2万ユーロまではかき集めたんだけれども、その後でもですね、あの1万ユーロができなくてって話をしてたんですね。そしたらですね、すごいことにスイスに住んでるゴダールが、1万ユーロだったら俺が出すって言って出したんですよ、小切手を出したんですよ。その代わりその自分のイメージブックっていうね、イメージの本という、その今のところ最新作ですが、それにその映画をですね、ちょっと使わせてくれない、人も使わせてくれないかって、ね、もちろんっていうんで、それでですね、どこだっけな、あのどんな写真、それでその写真集ができたんですね。で写真集ができてですね、で彼女はそれのサイン会をやってレクチャーをして、それでですね1週間後に亡くなっちゃったんです。それが1919年おととしの1月の7日でした。これがジョスリーヌですね。なんか本人は気に入ってましたね、かっこいいだろうと言ってましたけど、これはアルファート議長が1982年に追放される時のその船で最後に撮っているところですね。これはだから追放される PLO の最後のところです。これもそうですね。こういうのずっと彼女は写真に撮ってたんです。それもそのコートを隠しながらね、いつイスラエルが丘の上から狙撃するかもしれないし、ね、でそれでずっとベイルートとレバノンを撮ってました。これはあの西サハラですね。まだ若い頃ですよ、それ。これも西サハラです。これもさっき見ていただきました。これはベイルートですね。うちの近所ですね。これ少年たち。これ少年たち何してるかというと、死体ごっこの遊びをしてるんです。あのジョスリーヌはね、ドキュメンタリーの中でも子供たちがどんな遊びをするか、遊びがどんなふうに変わったかっていうのをずっと撮ってるんです。イスラエル兵襲撃ごっことかね。つまりイスラエル側とね、レバノン側、パレスチナ側に分かれててね、打ち合いの真似をしてですね、必ずイスラエル側が勝つっていう、それで連行して拷問するとか、そういうのを小学生たちがやってるんですよ、遊びで。ちょっと耐えられないんだけど、それを彼女ずっと撮影してましたね。昔はこんな遊びなかったのにね、子供たちちゃんと見てるんだって言って、イスラエル兵が何をやってるかって、それを遊びにしてるんだって言って、これは今死体のふりをしてる、虐殺ごっこなんですね。これもそう。子供の遊びです。逮捕ごっこですね。この死体の振り、これはだから二手に分かれてですね、イスラエル側とですね、レバノン側で打ち合いをやってるっていう設定なんですね。ちょっとすごいですよ。あ、これは関係ない。で、まあこういうことをでですね、あのいよいよですね、あのそろそろその My Name is メンシゲノブという映画を見ていただきます。で、あのこれはもう本当にわずか7分なんです。これが終わりましたらですね、皆さんに何かご質問があれば、ご意見というよりもご質問があれば、手を挙げていただきたい。ただ私もジョスリーじゃありませんから答えられるかどうか分かりませんけど、じゃあちょっとお願いいたします。じゃあまあちょっとあとどれぐらい、まああと10分以内で次の上映がありますので、何か質問もういいですか、井上さん、質問の。いや、でも、まあ、どなたか簡単に質問がある方、いたしますか。次の上映がありますか。
なければと思います。あ、そうですか。質問はない。どうぞどうぞ。あの今の映画の中にあったあの言葉なんですけれども、フェイさんが語っていらっしゃる言葉っていうのはもし分かれば、あのなんかもっと長いカンバゼーションの中の一部なのか、それともなんかあのこういうことに答えてくださいっていうふうに言われて語ったものなのかっていう。あ、それはもう何回もインタビューして、だって2年間、それでいろいろ積み上げて、それぞれ練り上げてやってます。あとあの絵本みたいな言葉は、はい、あのそのさっきおっしゃっていた佐古さんの。で、佐古が逮捕されてすぐにあの東京拘置所の中で、まあなんか150枚ぐらい絵を描いて、メイの子供時代の思い出って、でそれをまあメイに送ったわけですね。でそれを私は見せてもらって、でそれを私は翻訳して、というかそれでその中でそれに何か使えそうなものないって言ったら、これがいいって言うんで、ってそういうふうに。分かりました、ありがとうございます。じゃあ、 あのそのかなりたくさんあったカンバデーションの中で、ジョスリンさんがこれがエッセンスだと思った言葉が使われている。そうそう、だからもう使ってないものいっぱいあるわけですよ、マテリアルは。でこの声の出演はですね、最初はうちのかみさんにって言われたんですけど、その時台湾の先生やってたんですけど、台湾にいるとちょっと無理だったんで、でパリにいる、なんとか奈々子さんという方にお願いしたんですね。パリにいる日本のフランス映画のジャーナリストの方、その方がやってくださいました。はい、ありがとうございます。ご質問ありがとうございます。もう一人ぐらいじゃなかったのか。他に質問のある方いらっしゃいますか。ないですか。はい、どうぞ。ああ、単純に英語が聞き取れなかった。大体どういう概要を喋って。すみません。ちょっと私も予算不足で字幕をつけられないというか、これをまだ日本で正式に公開とかそういうことができればいいんですけどねっていうあれだから、要するに簡単に言いますとですね、まあ要するにメイちゃんが言うわけですよ。私は子供の時から自分がお魚のような感じがしてた。でも私はどうしてこんな人生をっていうね。でまあ大きなコンテクストで言いますとこういうことです。つまりお母さんはね、お仕事があるでしょ、日本赤軍の。だからもう日本赤軍世界中飛び回ってるわけでほとんどいないわけですよ。で彼女は日本人だってバレたら、あの世にも恐ろしいイスラエルのモサド秘密警察に誘拐されたりするじゃないですか。で名誉を返してほしかったら、あのふさくお前が出てこいとかね、なんかそういうふうになるかもしれないじゃないですか。そういうわけで彼女は日本政府とイスラエルのモサドと、それからなんかいろんなところからいつ誘拐されるか殺されるか分かんないっていうんで、子供の時からですから絶対日本人だって言われてバレちゃいけないっていうんで、お母さんも人前ではミリアムって言いなさいって言ったらミリアムって言ったりとか、そういうふうに日本人だって絶対に蹴取られちゃいけないっていうふうに、でそうやって生きてきたわけです。で小学校の時から、で小学校の時にベイルートでその日本の商社マンの子供がやってきたりするわけですよ。普通日本人でしょ、それバレちゃったらまたすぐに学校転校するとかね、中学校でもね。で絶対自分は日本人だって言わなくて、それでずっと大学まで行くんですよ、別の名前でね、いろんな名前使って。でお母さんは半年に一度ぐらいパッと戻ってきてまたいなくなっちゃったんです。でそれがお母さんとどうやってそのお母さんがいつ捕まるか分かんない、捕まった時にはねって言って、あの合図をしてるんです。例えばさっき見てもらった大阪で詰まった時にこんなことやってましたね。こんなことやって、これはメイちゃん心配しないでいいよっていう合図だとかね、ちゃんとこうあれをしてるんですよ。こうやったらあの今そこを離れろとか、そういうのちゃんと行動で、それをしてるんです。それで2002年にお母さんが捕まった時にメイは大学生だったんですけど、その時にどうしていいのか分かんないんですよ。つまり家のテレビでお母さんが記念に映ってるのを見ちゃったわけですよ。あっ、でこういうサインしてるからこういう意味なのか分かって、でその時に自分が日本人だって証明が何もないわけですよ。彼女は一応パレスチナ難民の子供って登録されて、パレスチナは国家じゃないから無国籍なんです。で無国籍だからお母さんを助けるには日本に行かなきゃいけない。でどうやったら行けるのかっていう、でそこに若松コーチが来るんですよ。でメイちゃんね、でここらこれはあのこれに出てこないけど、まあ、説明的に言うとメイちゃんはとにかく美人だからね、で日本ではねもうハーフの歌手って、ね、有名だから歌を歌うの好きだったらねアイドル歌手にする。でアイドル歌手でデビューしてコミッションで俺がねなんか 5% もらうって、その代わり俺がマネージャーになってね、あのとにかくもうちゃんと日本であれさせてやるから、それでお母さんに会うといいよって。
で、それでちょっとアイドル歌手はねって彼女が断っちゃうんですよね。それで、ね、彼ででもとにかく弁護士とかいろんな人があって、それでまあ日本国籍手に入れて日本に帰ってきて、あのテレビのあのニュースキャスターみたいなことをやるっていう。でそういうことになって、とにかくその彼女は日本、お母さんが捕まった瞬間に自分が日本人であることをずっとその27年間隠してきた自分の親友にも、それは日本人だってことを言わなきゃいけない今度は。でそれで苦労するって、それまで何回も名前をあれしたり、それでもとにかく翌日に友達に会って、実は私日本人だねとか言って、えって。でそういうとこからっていういろんな話があって、そういうところをまあ非常にポエティックに、あのもうちょっと抽象的に、私は魚になったとか、なんとか、で私はかくれんぼしてるときこうだったとか、なんだかというふうに言ってるということなんです。すみません、字幕がなくて。まあ、大体そういうことでこう、なんか。で本当はこれ7分もちゃうって、だって2時間半の映画にやるつもりだったもんですけど、一部分ですからね、ちょっと。残念ですけど、でもまあ見ていただけただけでも良かったです。まあ、こういうあの映像を見る機会っていうのもほとんどないんで、山本さんしかお持ちになってないんじゃないですか。いや、本部にも。だからなんか映画祭でやってるんですよ。ああ、そうですか。あのだから台湾でもこの間やったし、他の映画もみんな含めてね。他にもうちょっと時間があれなんですけど、ありますか。あ、質問ありますか。はい、じゃこれはもう今7分で完結してますって、それともじゃあ予算があれば、うん、もっと長い尺でできるみたいな。いや、もうこれはこれでもう完結したものだとお考えください。あのただここにもそのファイナルプロダクションではないっていうふうにあの書いてありますけれども、はい、まあ一応これはあれですね。だからその今プロジェクトで進めてるのは、6月にまあエジンバラ大学があのジョスリン・サーブについてのディフォーカスイング・ジョスリン・サーブって、もう一度ジョスリン・サーブを見直そうという論集を英語で出すんで、それは私書きました。私 と,、それからアルジェリア人とそのマチルドとニコルとなんかいろいろが書いて12人で書いたんです。でそれはで私があのマザー&ドーターリユニオンっていうね、あの文章を書いてこの映画の制作過程についてずっと書いたんですけれども、あの、まあ、その本が6月に出て、あのそれでまあなんとか私もね、だからもう50本ぐらいあるんですけど、その中でその NHK のもあるし、またいろいろあって、パリなんかで時々なんかでそのアラブ圏でもレバノンでもやったし、なんかやってるんで、山形でもだから4年前にはやったんですね。だからあのまた機会を見てどっかにいろいろ持ちかけて、やろうと思っています。あのやっぱりレバノン映画ってね、それなりに日本に入ってきますからね、いろんな映画がね。だからそういう意味でも非常に面白いし、それからまあ。アラブ世界の中で女性が映画監督として、しかもドキュメンタリーとして難民問題とか、その独立問題を取り上げるってことは、いかに勇気があることかってことをお考えください。それで死にかけて最後にこれはってやったんですから、まあ本当に私もなんか彼女のなんていうか情熱に負けましたね、本当に。もうこれはもうってね、湯豆腐作るぐらいなんだろう、作るぐらい。そういう。どうも皆さんありがとうございました。どうもありがとうございました。そう、あの出版社から取り寄せるの大変だったんで、私の持ってる本はあそこに置いときますんで、こう写メしたりすればですね、アマゾンで買ったりもできますよ。ジャスミン・サーブについて書いたのさ、一番岩波の本は何でしたっけ。映画の条文。映画の条文っていうのが岩波書店から持てます。そこにはあのジャスミン・サーブについてかなりページを割いてやってます。そうですね、結構して50枚、40枚、50枚ぐらいですね。どうも皆さん長い間ありがとうございました。本当あの今日私にとっても懐かしい名前がですね、荒木正雄だとか那須浩二だとか、あと今年の方ね、私テレビにしてしますから、姉ちゃんもあの報道ステーションで使ったこともあるんですけど、その時にあのどっか上の方からですね、使った後にですね、テロリストの娘なんか使うなことって言われたんですね。それであのじゃあ報道で何を言ってんだと、彼女はアルジャジーラにも、その時はその高藤直子さんたちがイラクで捕虜になった時なんです。その時メイちゃんも私が呼んできて、そのアジアジーラやそういうところに話せるのはアラブ語とフレンス語と英語とできる彼女が最適なんだって言ったらですね、局の上の方がですね、テロリストの娘を使うなっていう圧力がかかったっていう、まあ日本のテレビ報道は一体どうなってんだろうっていう感じですけど、あの今日リオさんが話してくれたその懐かしい70年代みんな私あのその当時まだ20歳の小僧でして、で知ってる人たちだったんです。その人たちが突然と私の前から消えてパレスチナに行ったんですね。
その時のこだわりを延々この片隅にあって、私は今日皆さんご覧になっていただいた私のなんか拙いパレスチナ映画ができたルーツをのあたりのことを小井本さんにちょっと今日話していただいて、ありがたいお話でした。そして今日出てきた足立正夫さんがですね、25日に来るので、もしよろしければ遠くだけでも来ていただいて、実際何しに行ったんだというような、当時ですね、当時行った本当の足立さんも若松さんも30代ですよね、あの時ね。足立さんね、あの後レバノンカトリックに改宗して今パウロ足立なんですよね。パウロ足立ですか。奥さんのマヤさんが熱心なそういうカトリックの方だから、私もパウロさんって言ってますよね。じゃあ水木しげるもカトリックでパウロ水木ですよね。パウロだからパウロなんですよ。パウロ足立なんですよ。それが25日に足立さんがいらっしゃいますんで、同じ時間です。16時45分にトークタイムになってるんですね。それで足立さんは25日に来ます。明日は森達也さんが来て、明後日は高橋和夫さんという国際政治学者。よろしかったらそのトークタイムだけでも大変貴重な話がいっぱい聞けると思うので、今日の4さんみたいなできますので、皆さんよかったら来てください。4さん、今日はどうも本当にありがとうございました。